ああ。よし。おっとるおっとる、ちっちゃい。そうだね。15センチぐらいだ、本当に。まだおるおる、そこに。うん。今上もいた。うん。虫、逃げた。あー、雪。じゃあその隙に。ダメだな、やっぱり。うん。いいっすよ、もう。